大谷君まさしくこう巨大な、ね、夢を叶えてるわけじゃないですか。あれこそが How do you eat big elephant? そういうことだったのか。一番今リスキリングが必要だっていうふうに言われているのが同志要素40代こうリスキリングって言われてしまうとそれまでに積み上げたものをこう否定されるじゃないかっていう若返り的なイメージ50代頑張れって次の目標を自分なりに設定して動き出すそれこそがリスキリングなわけですよ。思い立ったら、うん、すぐそこにソリューションはあるっていう時代に燃え尽き症候群に野口さんがなったって、はい達成した後にこうやってくる空虚感っていうのは必ずしも僕は悪いもんだとは思ってないだから変わりたくないんだったら変わるしかないすごい逆説的ですけど保守的でいるための最善の近道だすごいですねその考え方企業が持つ独自のサービスやメソッドからビジネスパーソンに必要なスキルセットを学ぶ番組アンドスキルセット今回のテーマはリスキリングということでオンライン学習プラットフォームユーデミーラーニングパートナーベネッセの提供でお送りします、私も2024年今年の1月にこのピボットに転職したばっかりでして、アナウンサーからコンテンツプランナー企画まで、考えるというちょっと学び直しの期間を今経ております、なので、リスキリングというそもそもその言葉の意味って何だっけどうやって学び直したらいいんだっけということをプロの方とお話を伺っていけたらと思いますでは早速今回の講師をご紹介しますユーデミー事業責任者の飯田智成さんですよろしくお願いいたします、はい、よろしくお願いいたします、そもそもですねこのユーデミー知ってる方もいらっしゃれば、はい、ちょっと聞いたことないよという方も多いと思うんですまずはユーデミーどんなものなんですか、はい、まさによくユーデミーって読めたなと思って、はい、ウデミーとかですねいろいろまだ読み方も分かんないということもいらっしゃるのでぜひご説明させていただきたいと思いますこのユーデミーというサービスは米国のユーデミー社が、世界中で展開しているサービスでして誰もが学び手にもなり教え手にもなれるというオンラインの学習のプラットフォームになっています、うん、現在世界ですね21万本以上の学習動画がこのプラットフォームに流れていまして世界180カ国今だともう6900万人以上の方がこのプラットフォームを使って学んでいます、うん、でベネッセコーポレーションはですね2015年からこのユーデミー社と、戦略パートナーという形で日本への展開というところをやっておりまして私は今そこの事業責任者としてそれの推進をしているという立場です、実際に皆さんがどんなふうにユーデミーを使っているのかリスキリングをどうやっているのかというのをぜひ今後伺っていきたいと思います、はい、今日もですね先ほど冒頭野島さんが新しいキャリアシフトをしたというお話でまさにリスキリング真っ最中ですよというお話あったと思うんですが私はサービス事業者という形でいろんなリスキリングの事例を見ているんですが、うん、本当にそのリスキリングを体現している方っていうのをもう一人私と一緒にですね今日は講師としてお招きをしたいなというふうに思っています民間企業から宇宙飛行士になられで今宇宙飛行士からまた次のキャリアへシフトされようとしている野口聡一さんをここにお呼びしたいなと思いますじゃあ野口さんお願いいたしますよろしくお願いしますよろしくお願いします。よろしくお願いします。今日お越しいただき本当にありがとうございます。ありがとうございます。よろしくお願いします。なんとすごい方がいらっしゃいましたね。ありがとうございます。お越しくださいまして。改めて自己紹介をさせていただきたいんですけれども、リスキリングの先輩として今日はお越しいただきました野口聡一さん、宇宙飛行士でいらっしゃいますが、大学を卒業後は石川島播磨重工業、今の IHI に会社員として入社されたんですよね。そこから今の JAXA に応募して、はい、宇宙飛行士そうですね1996年に当時は宇宙開発事業団って言ったんですけど、それで国として宇宙開発事業、有人宇宙飛行をやるというところで、募集がかかって、幸いにしてね選抜していただいてちょうど30にかかった頃でしたけど日本で学んだことあるいは社会人でやったことっていうのをベースにしつつ、全く新しい、今でいうところのまさにリスキリングになるんだと思いますけども、そういう学び直しを経て、宇宙に行ったということですね、3度宇宙に行かれていて2つのギネス記録も持っていらっしゃると、で現在では退職をされた後も大学の特任教授であったりいろんな多方面に活躍をされているということなのでまさにリスキリングの体現者ぜひいろんな目線で教えていただければと思います、さて早速ですが飯田さん本日のテーマをお願いします、はい
自分に合う学びの見つけ方っていうタイトルですね、ちょっと3テーマカバーしたいなと思うんですが、まあ、リスキリングという単語さっきからたくさん出てきていますが、はい、これって本当の意味は何なのっていうところをですね、ぜひまずお話をさせていただきたいなと思います。で続いてですね、実際に自分のキャリアの多分タイプ別によって学び方っていうところであったり、その向き合うマインドセットっていうのが少し変わってくるかなと思いますので、このタイプ別により合った学び方っていうところをお話ししたいなと思います。で最後はですね、もう野木さんのお話ということで、本当に宇宙飛行士の勉強法というところをぜひそこからですね、我々もたくさん学ばせていただきたいなと思ってます。本当に宇宙飛行士ってなろうと思ってもなかなかなれない、そんな人たちがどんな勉強法をして、はい、そこの夢を叶えてらっしゃるのかって気になるところでありますよね。いや本当にそうですね、はい、よろしくお願いいたします。では早速一つ目のリスキリングの本当の意味というところからいきたいんですけれども、はいはい、でまあ、そもそも野口さんにも伺いたいんですが、この言葉を聞いて、まあ、当時あの学び直しをされていたってさっきおっしゃってましたけれども、うんうん、言葉はなかったわけですよね。今この言葉を聞いてどう感じますか？そうですね、まあ、2022年に、まあ、NASA を退職して、まあ、あの日本に戻ってきて、まあ、JAXA からねそのまま離れて、でその頃にこうリスキリングっていう言葉がね、よくそのマスコミでもあるいはこう政治家の方からもこう、発出されることがすごく増えてたかなと思いますけど、なんとなくね野島さん、このリスキリングってこうあの20代30代のねキラキラしたあの、女性のためにあるような言葉の感じもしますけど、あの我々あの常にあの新しいあの技術とか知識っていうのはこう、まあ、本質的に求めてると思うので、気づかずにやってる人は多いんじゃないかなとは思いますけどね。ですから、まあ、あの本当にだいたいこのリスキリングの話になるとね、あのおじさん世代いじめられてばっかりなんですけど、あのこう学ぶ気もないとか、はい、あのちょっと取り組みが甘いとかね、そうそうそう。でも結構そうでもないんだよっていうのは ね、今日お話ししたいなと思いますね。リスキリングという言葉が確かに一人歩きしてて、そもそもリスキリングって何したらいいの？スキルだって20代はなんならスキルを今磨いてる時なのにまた利用しなきゃいけないの、はい、っていうのでちょっと不安になっちゃう言葉ではあったんですよね。はい、あのいろんな今使われ方をちょっとしてしまっているので、うん、あの今日のこのセッションの中での使い方としては、やっぱリスキリングというのは基本的には組織がですね、その組織に所属している人間に対して、新しいキャリアにシフトさせるために、そのスキルの装着をするために、まあ、学びを提供するっていうところなんです。つまり学んで新しいスキルを習得することによって新しいキャリアの機会を、まあ、切り開いていくためっていうのの学びっていうのが実はリスキリングっていうものなんですね。でもそれで言うと学び直すっていう、まあ、日本語表現をしてしまうと、はい、ちょっと拒否反応を起こしてしまう方も多いと思うんですが、これに関してはどうですか？いやまさにあの私もちょっとリカレント教育っていうのは日本の中ではよく言われていて、まあこれは障害学習と多分近い意味合いなんですけど、いくつになっても学び続けよう、これ素晴らしい概念だなと思うんですが、多くの場合このリカレント教育かっこ学び直しっていう今まで表現がされていたのが、今リスキリングかっこ学び直しになっているので、あれなんだ、なんか変わったのか何が変わってないのかがやっぱよくわからない。で私の中ではこのリスキリングっていうのはどちらかというと学び直しというよりは学び足し、学び重ねるみたいな方が合っているんじゃないかなと思ってまして、うん、どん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 今までのものにやっぱ足していくっていうのが捉え方としてはより正しいのかなとは思ってます。知らない間に学び足してる人たちって多いと思うんですよねっておっしゃってたのは、まさにそういうことなんですか？そうですね、あの基本的にあの我々あのこう現状を維持したいっていうバイアスがあるので、あの変わりたくないという思いつつも、あのこう時代には合わせなきゃっていうのはこう薄々思っていると、うん、でそういうところでこうリースキリングって言われてしまうと、それまでに積み上げたものをこう否定されるじゃないかっていう、特に年配の方はね、そういう感じがちょっとあると思うんですけど、決してそんなことはないよっていうのがね、まず一つ目のメッセージかなと思いますね。だから若返り的なイメージ、うん、知識の若返りみたい、あるいはキャリアの若返りみたいな感じで捉えていくといいんじゃないかと思います、ね、うん、そうですね。でもそれで言うとこの、まあ、政府の働きかけもあったからなのか、日本人でもリスキリングという言葉を知らない人たちはいないと、ってなると学ぶ意欲をこうかきたてる方たちも結構多いんじゃないかなとも思うんですが、はい、あの私もそれをすごく願っていたんですが、うん、実際はですね、やっぱり日本人全然学んでないっていう、やっぱ実際の残念ながら調査結果がちょっと出ていまして、はい、ちょっとぜひちょっとこれご覧
いただければと思うんですが、まあ、日本の大人は学んでいないというところで、これ調査の内容としては今までも学習をしてきましたかっていうところと、これからも学習をしますかみたいなところを聞くとですね、今までもやっていなくてこれからもやっていくつもりがないというふうに答えている方が残念ながら今 40% 近くいらっしゃって、でこれからやっぱ学ぶつもりもないって、今まで学んでいたんだけどこれからちょっと学ぶのは控えようと思っていますみたいな人たちも足していくとですね、実は半分近くの方々たちが学ぶということに対して少しネガティブな感情を持っていたり、なかなか行動に移せていないみたいなところが見えてきているっていうところですね。なんで学ぶのが 40% って書かれるとね、ちょっと言葉も強いなと思ってしまうんですが、はい、野口さんはこのデータ見ていかがですか？そうですね、まあ、いやもう飯田さんの言ってることよく分かるんですけど、まあ、ただ、まあ、今日は僕は基本的に40代50代のおじさんの代弁者として来てるのでなんで学ぶっていう言葉に対するこうちょっとこう強制感、要はこう受験勉強に戻ってっていう感じにちょっと近くてですね、自分の仕事をするために必要な、手段、技術、まあ、スキルという言い方なんですけど、それを身につけることに消極的な大人はいないと思うんですけど、学ぶといった途端にその今そうは言っても今日これをやらなきゃっていう仕事から離れて、なんかラテン語の動詞の変化やるとかね、そういう話にこうなっちゃう感じがやっぱあるわけですよ。その自分が社会に貢献するために必要な作業と別のラインで学びがあるっていうふうに言っちゃうというか思ってる人が多いと、こういう言い方になっちゃうんじゃないかなと思うんですよ。だからなんで学ぶのっていうのは、いや私は部下もいて担当してる仕事もいて養わなきゃいけない家族があってこの仕事をしなきゃいけないのに、なんでこっちの学びに行くのっていう、そういう感じだと思うんですけどね。すごく代弁していただいてる感はありますね。そうなんです、50代頑張れっていやでも日本人がね改めて学んでいないという傾向は分かりました。世界はどうなんですか？そうですね、いや実はこれは世界と比べてもやっぱ低い傾向としては出てきてしまっていまして、でこれまたちょっと面白い調査データなんですが、今小西さんがおっしゃってくださったり、学びって必ずしもこう机に向かってガリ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 やるだけではないとは思っていまして、はい、まあ、その自分の成長を目的として行っている、まあ、業務外での自己研鑽の活動って、まあ、いろんな読書であったりセミナー参加とかいろんなものあると思うんですが、このグレーがですねアジア14カ国の平均値、ブルーが日本の平均値になっていると、日本人も決してこういったものをやっていないわけではないんですが、ズバ抜けて高いのが何もやっていないっていうのが 46% っていうところなんですよね。なので先ほどの机に向かってっていう以外のやっぱ経験学習と言われるようなものっていうのもたくさん、これも学びだと思うんですが、残念ながらそのカテゴリーで切ったとしても 46% の方はなかなか行動できていないっていうようなデータがちょっと出てしまっているというところですね。でも一つ言ってもいいですか、はい、この前までサラリーマンをやっていた身としては何もしないんじゃなくて何もできなかったんですよ。もう毎日日々の仕事に追われて、やりたいことはたくさんあるんだけど本読む時間も限られてるし、大学行きたいけどそんな時間もないし、みたいな感じで学べなかったっていう人も多くいる、はい、そういう人たちの声も大きいんじゃないかなと思いました。いや、おっしゃる通りでして、これあんまりこれが言い過ぎるのは良くないなって私も思っていまして、学びたくても学べない環境にある方たちっていうのも多くこの中には実は含まれていると思うんですよね。それをまとめて言ってしまうとどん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 自己肯定感が下げられる、はい、だけになってしまうので、もうちょっと個々の事情であったりだとか状態っていうのに合わせたコミュニケーションっていうのは本当に大事だなとは思いますね。やっぱりその野島さんのさっきのこう非常に素直な感想がもう本当に真実だと思っていて、特に若い人たちの本当にね、その学生から大人になって社会人というか会社員になって学ばなきゃいけないこといっぱいあるわけですよ。その新しい会社という組織に自分を合わせていくわけで、それこそがすでにリスキリングなんだけど、ただこの質問のこう設定のところがポイントで、勤務先以外でどれくらい勉強してますかっていうとやっぱりこうなっちゃうんですよね。であとこの統計でちょっと面白いのはこれアジアを取ってるところが面白くて、はい、まあ、これは世界的にアジア人は勤勉ですよ。もうヨーロッパに行ってもロシアに行ってもアメリカに行っても勉強してるのはアジア人しかいないですからね、うん、だからそうなんですか、アジア人は勤勉なんです。だからそこと比べた時どうかっていうのは結構大事なポイントで、外にこう出て学ばなくていいと思っていた世代が多かったんだと思う。
これまではね、うん、でもそうではないっていうのが、まあ、新しい時代の流れなんじゃないかなと思いますけどね。そして、まあ、友達と話してたり上の世代と話してたりするとやっぱり男女の差、あと年代の差っていうのもすごく感じるんです、はいはい、ここはどうでしょうか。はい、ここもいろんな調査を実はしていまして、やっぱ男性と女性っていうまず観点からちょっと見ていきますと、男性がこうよりリスキリングっていうところで何を得たいかっていうところの質問に対してはよく出てくるのは、周りに対する影響を高めたいってあったり、自分自身をやっぱり高めたいっていうような、結構やっぱ意識がこうずっと自分や他者周辺に対してやっぱ影響力を与えていきたいっていうところが結構源泉になっているっていうのが見えてきました。で、一方女性はですね、傾向としてあったのはより自分らしい人生を歩みたい、ライフステージやキャリアステージがこう変わっていく中において自分は何なのか、自分に合った生き方って何なのかっていうところに合わせて、それに必要な学びを選択していくっていう方が傾向としては強かったかなと思います。その傾向の差でいうとなんでこんな差が生まれるんでしょうか。そうですね、やっぱり女性の場合はライフステージがこう変わっていく中、特に出産を経験されたりですとか、お子さんを育てながらみたいなところが生まれてくると、どうしても仕事から一定期間やっぱ離れるみたいなところがあったりですとか、これは男女ともにですが、やっぱ結婚でパートナーができたことによっての人生のこう時間の使い方の変化であったりですとか、40代とかになってきますとやっぱ介護みたいなところがやっぱ入ってきたり、自分が以外の家族を守るみたいなところの中での、まあ、自分の時間の余白ですよね。このあたりやっぱ変わってくる中においての、まあ、学びであったり自分の人生の中で優先度がこうガラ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 やっぱ変わるっていうところはあるのかなと思います。そして下には20代30代40代50代、はい、どうなろうそう、こうなろうそう、どうしようそう、ありしようそうどうそうがいいのかがちょっとあれなんですが、いやまさにでも私は今どうなろうそうです。今後どうしていこうかなって毎日考えてます。私はちょうど今このこうなろうそうとどうしようそうの間ぐらいの狭間にいるんですけども、うんうん、やっぱり一番今リスキリングが必要だっていうふうに言われているのがこのどうしようそうの40代であったりしますし、やっぱり50代の方々たちはまあ次のキャリアみたいなとか自分の次の人生みたいなところをやっぱり見つけられるかどうかっていうところが結構ポイントになってくるかなと思います。この40代50代のこのどうしようそうあれしようそうを野口さん見て、うん、なんか共感するところってあったりするんですか。必要以上にその男女の差をつけたくないと僕は思ってるんですけど、女性は育児介護があるからっていうと、うん、そっちに勝手に寄せちゃってるのでそんなことはないと。ですからそれは男性であっても女性であってもそのこう家庭における役割っていうのはあるし、会社における役割は必ずしもあると思うんですけど、ただ一方でそのこう会社の中のそのこう承認欲求が強すぎる層だ、一番まあそういう意味では危険なのはそういうそのこう会社の中の出世競争にしか興味がない層が出世の壁にぶち当たった40代でどうしようもない層になっちゃってると、うん、でそこが一番だから、そこしか人生の意味がないのに天井に来ちゃったらどうすんのと。でそこで他のいやじゃあラテン語の勉強しようと思えればいいんだけど、うん、そうじゃなかった時に50代はそういう意味ではそのこう会社員としてはもうこれ以上出世しようがないっていうのがもうよく分かったので、うん、庭いじりでもしようかなとかね、うん、そういう方向に行けるんだけど、その手前のどうしよう層あるいはどうしようもない層っていうのが一番苦しいんだと思うんですよね。苦しいというキーワードありましたが、私野口さんも著書を拝読させていただいて、うんはいはい、燃え尽き症候群に野口さんがなったっていうことが書かれていたんですよね、はいうん、どうしようもない層の人たちにも含めて、うん、どう乗り越えたらいいんですか。燃え尽き症候群という言い方はしてますけど、大きな目標を掲げてそれに向けて自分の全身全霊を打ち込んで達成した後にこうやってくる空虚感っていうのはこれは必ずやってくるもので、必ずしも僕は悪いもんだとは思ってない、うん、逆に言うとほとんどの人はそんな大きな目標を立てることもできなければ、ね、達成することもできなければその要は金メダル取った後の寂しさを感じることもなく終わっていくので、そういう意味ではそれを感じられること自体は決して不幸だとは思わないですけど、うん、ただそれで生活がこう後ろ向きになってしまうのはもったいないですよね、うんうん、で結局そこから次の目標を自分なりに設定して動き出す、それこそがリスキリングなわけですよ。結局その自分にとって極めて大きな目標、まあ甲子園で優勝するでもいいですし、それを達成するために一生懸命自分のこうレベルを上げていくわけですよね。
プレイヤーレベルを上げていくわけですよ。でそれに向けて一生懸命そのスキルアップしてった末にその目標を達成したんだったら、うん、それは次の新しい目標を立ててそこにまたスキルアップしていくしかないわけで、だからその今はこっちの目標が大事なんだと、でそれに向けてまた一からスキルを上げていくっていう、ね、その繰り返しだと思うんですけどね。すごくわかりやすいですね。改めて我々がリスキリングしたいってなった時にどういう学び方をしたらいいんだろうっていうのが結構ポイントだと思うんですよ、はい、それが2つ目のこのタイプ別っていう話になってくるんですね。はい、まさにこのタイプ別っていうところで、うん、ちょっと多分マインドセットのところの話にちょっとなっちゃうかもしれないんですが、うん、多分いくつかの心の持ち方によって多分取れる行動っていうのが変わってくるので、ちょっとそれをぜひご紹介させていただきたいなと思います。これよく言われることかもしれないですけど、やっぱキャリアの考え方として、まあ、山登り型と川下り型と、うん、まあ、ピボット型、うん、山登り型っていうのはある意味自分の中でここを目指そうという、うん、先ほどの大きく達成したい目標というのを掲げて、うん、しっかりそれに向かってこう計画を立てて歩んで進めていくっていうパターンですね、うんうん、で一方で、川下り型っていうのは、うん、ある意味会社や組織の中から与えられたことっていうところをやっていくことによって結果的にそれがキャリアとしてこうつながっていくみたいな形で自分らしさっていうのを与えられた環境の中から描いていくみたいなパターンのやり方、これ日本人 のサラリーマンに多い、多くは多分このパターン、ね、かもしれないですね、はい、でピボット型っていうのはもうちょっとその意思を持つんですが、山登りのような結構高い目標というよりは自分ができることっていうところの周辺っていうところにどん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 自分のスキルやできる経験っていうのを足していくことによって結果的にやれることやできることがこう広がっていくみたいな形でのキャリアの形成をしていくというパターンかなと思います。このキャリアの形成の仕方と学び方って非常につながっているといいますか、似てる部分多いかなというふうに思います。あんまりこうやってタイプ別で考えたことはなかったんですけど、私は多分ピボット型に当たると思っていて、はい、アナウンサーという軸があった上でコンテンツプランナー MC 他の司会のお仕事みたいな感じで周辺を今埋めていっているような状況なんですね、はい、でそれでいうと野口さんは全体的に言うと山登り型とか自分で当てはめるとどうですか？そうですね、まあ、大きな目標に向けてっていう意味じゃそれは山登り的な要素はそれは否定できないと思います、うん、でそれに向けてチーム一丸となって頑張ろうみたいなね、うん、そういうところがあるので、ただ、必ずしもその全ての道が一本道、うん、山頂に向けて行ってるわけではないので、そこからこう外れたところで新しい出会いとか、うん、こう思ってもみなかった展開、こういう川下り的なそういう部分っていうのは結構大事にしないと、やっぱり人生としてね、うん、面白くないっていうのもあるじゃないですか、だからそこら辺はこううまくこう組み合わせていくんだろうなと思いますね。野口さんがじゃあ あの時は川下りっぽい経験してたなみたいなとこってあるんですか？そうですね、特に3回目宇宙に行こうと思った時にこうスペース X にこうかけるっていうかね、だから僕がそれをやろうと思った時にはスペース X はまだ人が乗ってるロケットを作ってなかったわけで、で貨物しか乗っけてない会社だったので、ただ少なくともやってることは面白いなと思ったし、まあ、イーロン・マスクのねやり方も含めて、で、まあ、結果的に3年ぐらいスペース X で最後仕事してましたけど、まあ、そこはそのこう NASA 的な一歩一歩こう石垣を積んでいくスタイルというよりはこう流れに乗って、で、まあ、結構失敗もしつつ一気に進む部分っていうところのこう爽快感っていうのはね、やっぱりああいうスペース X みたいな会社はあるなと思ってました、ね、じゃあ、まあ人生の中で私はこれだからこの方だからこうじゃなくて、人生のフェーズによってなんか掛け算していったりとかするのもいいのかもしれないですね。そうですね、で自分がどこにいるどういうスタイルでやるとカンファタブルかっていうのは知っとくといいかなと思います。だから先ほどピボット型っていうのをおっしゃってたので、うん、多分それは正解だと思うんですよ。だからそういう意味ではその軸をずらさずにちょっと半歩を外してまた戻る、うん、半歩逆に行ってまた戻るみたいなのがきっと合ってるスタイルなんですよね、うん、かもしれないですね、はい、ただいつかはやっぱり大きな山も登ってみたいなと思うのでまあ30代くらいでね登ってみたいなと思ってるんです、はい、あるいは滝に飛び込んで飛び込むこともあるかもしれないですね、はい、こけないといいな、はいはい、タイプがいろいろあるというのは分かったんですけれども、それぞれ学び方としてこういうのがおすすめだよっていうのは飯田さん的にはそうですね、学びのところにも多分通じていく内容になるんですが、うん、お二人の話とやっぱり共通しているのは主体性があるんですよね、はあ、
先ほど野口さんのお話もスペース X 3年っていう中にもかけてみるっていう意思を持っての過ごされている3年であったり、アナウンサーからピョートへっていうここも意思がやっぱりあって、さっきの川下りっていうのもやっぱセレンディビティとかよく言われますけど、偶然の偶発的なやっぱ出会いから自分の人生がどんどん豊かになっていくと思うんですけど、これはやっぱり主体性を持って行っている時にそういうものにやっぱ出会えて、本当にただ流されてるっていうのはただただ主体性がやっぱなくなっちゃうっていうのがあるので、主体的に流れてる人とそうでない人っていうところがあるのかなと思いました。あ、学びだ、はい、でこれが実はこの学びの中にもやっぱあってですね、今この川下りだろうが山登りだろうが、まあ、ピボット型だろうがどのタイプであってもやっぱ主体的にやっぱ学ぶってすごい大事で、じゃあどうやったら人って主体的に学べるかっていうと、やっぱりワクワクしたり、うん、興味があるっていうものにやっぱみんな飛びついたり手を動かしたくなりますよね。で行くと今このどのタイプの人でも今本当に手をさ動かしてるなと思うのはやっぱチャット GPT ですね。これは今ユーデミ上でも最も学習されているコンテンツになるんですけども、本当1年前のと今では精度もかなり変わっていますし、できることっていうのはどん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 進化していってるっていうのを見ていると、これはどのキャリアのであったり学び方のタイプの人でもある意味みんな使えるといいのかなっていう学びですね。そうですね。あとはこの普遍的なものっていうところでいくと、特に山登り型みたいな話いくと、例えばデータサイエンティストになりたいっていうのを例えば決めたる、はい、そうするとそのためのステップとして全くデータに触ってないみたいな人は、例えば Excel でデータを少しいじれるようになっていったり、そこから実は新しく、次のこう言語を学んでいったり、うんうん、Python を学んでいったりっていうような形でどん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 データサイエンティストに目指していくみたいなところのキャリアのやり方もありますし、うん、川下り型でいくと同じデータといっても Excel から例えば始めてみたら、実はこれを人に伝えていくみたいなところがすごく楽しいっていうふうに気づいてきたりすると、データビジュアライゼーションみたいな方向に行くと Power BI とかまた別のツールっていうのが生まれてきたりするので、結構データみたいなの1個見ても変わってきますし、ピボット型だとこれにマーケティングであったりライティングであったり、それこそコミュニケーションみたいなものを組み合わせると、よりこれが汎用性が広がるなみたいな感じで拡張されていったりもするので、結構学びっていうのは主体的にこうどっちに持っていこうとするかっていうのによって変わるかなと思います、ね、そうか、じゃあ本当にいろんな受け方がユーデミーではできるんですね。そうですね。でもこのユーデミーのホームページをそもそも使ってどうやって検索するのか、はいはい、どうやって情報にアクセスするのか、授業を受けるのかって教えていただけますか、はいね、さっきもやっぱ AI の話ありましたし、チャット GPT はもう我々社内でも全然チャット GPT 使う機会がない私でも、はい、その教えてもらう講座に入って勉強を今してる最中なので、気になってはいますね。あ、せっかくなのでチャット GPT を行くと思うんですけど、はい、自分が調べたいこうキーワード、分かってる場合はこの検索窓に叩き込んでいただければ、うん、講座にたどり着くことができますし、ちょっとまだ分からないなっていう場合はこのカテゴリーみたいなところで、こんなジャンルの学びなら、自分が興味あるかもみたいな感じで選んでいただくっていうやり方もあります、うん、はい、でまずチャット GPT じゃ見ていこうと思うんですが、こうやって検索をするとですね、もう1万件以上講座が出てくるっていう、チャット GPT だけで、チャット GPT だけですね、で選ぶの大変そうですね。選ぶの大変ですね。でなので結構レビューの数であったり、このレーティングみたいなのをつけているっていうのがあるので、この一番上のベストセラーのやつを選ばせていただくと、この講座ですね、5000件以上の評価がついているっていうところなんですね、うんうん、で私とかもよくやるのは、この講座面白そうだなって思った時に、学んだ人たちがこれをどう学んでどういったこう達成感であったり成果を得てるかっていうところを、ここのコメントを見て結構判断をします、ね、でそうすると結構皆さん具体的にこれを使って、こういうところが解決できましたみたいなことから、こういうことができるようになりましたみたいなことかを丁寧に書いてくださってたりします、ね、なんか77歳で初めてパソコンに触れて6年ですという方もね、はい、まあ、だから本当に年代関係なくいろんな方がこういい講師の方の情報にアクセスできるんだ。まさに。へえ、面白い。先ほど冒頭お伝えしましたが、一個一個の動画はですね、決して長いものではない、うん、細切れになっているんですけども、うん、こうやってこう体系立ててやっぱ学ぶことができる。
基本学んだら次応用行って発展も行けてっていう、その体系立てて、まあ、大学に行ってるかのような気持ちで学べますね。そうですね、本当に実践をされている方が自分ご自身がこのスキルを習得するときにつまずいたポイントみたいなところを結構丁寧に解説をしてくださる動画になっているので、これは多くの講師さんがそういうふうに使ってくださっているという感じですね。ちなみに修了証明書とかっていうのは何なんですか？はい、これを実際に全部学習をすると、学習が完了しましたっていうのを発行がすること、証明書を発行することができるので、例えば人によってはこれをたくさん集めていって、自分がどれぐらい学習してるかっていうところに一つのこう達成感を覚えたりですとか、それを持っていってある意味それこそキャリアシフトみたいなのを実現している方っていうのも実は中にはいらっしゃって、そうなんだ。野口さんはこういったリスキリングツールがない時代にリスキリングをしてたと思うんですけどそうですね、はい、なんかそのリスキリングを、まあ、こういったツールがなくても、はい、さっき言ってた自発的な気持ちが一番大事だっておっしゃってたじゃないですか、はい、どうして学び続けられたんですか？これも今すごい今日的な、ね、ツールだと思いますし、それこそかつては野島さんが生まれた頃っていうのは例えば Windows 95っていうのが世の中に出た時にね、その頃の大人はどうしてたかっていうと本屋に行って、うん、本屋のそのいろんな本を見ながら書評を見て、買って勉強してたわけですよね。で今ちょっと前はそれが Amazon になり、で通販で買う時にそのいろんなこうサイトのねレビューを確認して、で今やそのコンテンツが動画になり、で動画をこういわゆるこう細かくね、なんていうかセクションごとにこう購入して全体を買ってもいいし一部分だけ買ってもいいし、でそこの評価がこういう形でオンラインで見れると、でこうそういう意味ではこう手段としてはこうどんどん変わってはきているけど、何か新しい事象、世間で必要とされているスキルみたいなのを学ぼうっていうそのこう姿勢そのものは多分変わってないんじゃないかなと思いますけどね。もともとのマインドがあるからこういうツールを知っていればアクセスさえできれば、はい、学びはより進んでいくかもしれない。身近になるってことですね、身近になるってことが大事だと思うんですね。確かに、はい、なるほど。身近になるっていうキーワードがすごい大事かなと思っていて、学び方っていうのも本で読むと学べる人もいれば、動画の方が合う人もいれば、音声の方が会う人もいたりすると思うので、自分に合った学び方っていうのを選べる時代になったと思うので、どんどん学ばない理由がなくなってくるっていう、そうですね、辛い状況にはなってくるかもしれないんですが、逆に言い訳できないですもんね。そうなんですよ、言い訳できない感じにはなってきますが、本当に思い立ったらすぐそこにソリューションはあるっていう時代になってきたのかなとは思いますね。さて最後のテーマに参りましょうか、はい、最後は宇宙飛行士の勉強法ですね。そうですね、はい、夢をやっぱり叶える学びの仕方というのを我々も教わりたいんですけど、大きな夢を叶える宇宙飛行士になるとかそういったものを叶える時の、まあ、リスキリングの仕方、学び方はどうでしょうか？大きな夢を叶えるためまた宇宙に行きたいとかね、そういった時に、例えば若い人、大学出たての人からしたら、いやそう言っても自分にあるスキルは何もないし学んだことっていうのも限られるし、でも大きな夢を叶える時にどうするか、これもともとアフリカのことわざだと思いますけど、大きな象を食べるにはどうすればいいかっていう、How do you eat big elephant っていうのがあって、でこれは大きな象さんを食べるにはちっちゃく切って食べるしかないと、当たり前ですよね。だから何かっていうと、大きな夢をいきなり大きな夢のままこう叶えるのは無理で、少しずつ自分が食べられる大きさにしてちょっとずつ食べていくしかないわけですよ、そういうその今できること、今日できることを今日やるっていうステップを積み重ねる以外に、大きな象さんを食べちゃう方法はないわけですよね、はい、ですからそういうのはすごく大事かなと思います。だからオーバーナイトドリームっていうのは基本的にはないと、まあそれこそがシンデレラストーリーと言ってるわけですけど、まあなかなかそういうのはね、はい、それっていうと野口さんは宇宙飛行士になりたいと思われたタイミングからどんな小さい夢の切り方をして努力をしてきたんですか？まあ結局そのまさしくその一日一日その日できることを探していくっていうことなんですかね。
例えばあの今ね日本人があの全員知ってる人って言えるのは大谷君ぐらい知ったと思うんですけど、大谷君まさしくこう巨大なね夢を叶えてるわけじゃないですか。でもあのもう今同じぐらいみんな有名なのはあの子供の頃からあの子ね9マスのあのマンダラみたいなね、この将来あのメジャーで活躍するためには毎日あのゴミ拾いをするみたいなとかね、そういうのをこうちゃんとこう分あれこそが How do you eat big elephant なんですよ。そういうことだったのか。だからゾウさんを食べるためにはあの9マスかける9を自分なりに作って、今日はそのこれしかやらないかもしれないけど、それは全て真ん中のゾウさんにつながってるっていう感覚こそが大事なんだと思うんですよね。夢を叶えるために何が必要かを細分化する、それを日々重ねると、 それを一つずつやっていくっていう、はあ、そうですね、はい、じゃあ夢を叶えるためが一つ分かったとしたら、夢を叶えた後の勉強法はどうでしょうか。そうですね、まあ、あの勉強法っていうことは今日の、ね、一つの大きなテーマではありますけど、そのリスキリングとか勉強とか学ぶっていう言葉のこう、ちょっとこう後ろ向き感、ね、あるいはこう強制感みたいなね、はいはい、であの我々普通は、まあ、あの宇宙飛行士勉強っていうのは訓練っていう言い方なんですけど、学びとかあの勉強って言った途端にこう他者が作ったものを吸収する作業っぽくなっちゃうので、そうではないと、あくまで主体は自分であって、自分がこれをしたいからそれに必要な、それに対して足りてない自分が今あるわけですよね、足りてる自分と足りてない自分をつなぐための作業がまさしく訓練であるスキリングなの で、で今の自分、何でものでもない自分と、なりたい自分をつなぐのがスキリングだとしたら、なりたい自分が変わった時にこう変わっていく道のりっていうのがリスキリングであると、それぐらいに考えておいた方がいいんじゃないですかね。だからあの目標変わって全然構わなくて、その時その時で人間も成長するし、自分が目指すものも変わるわけですから、そこに向けて微修正しながら、あの進んでいくっていうことでいいんじゃないかと思いますけど、確かに学ぶっていうと何かあるものを吸収しなきゃなの、はい、パッシブな感じがあるんですよね。こうなんだ、はい、じゃなくて主体性だから、はい、自分が理想としているものにつなげていくっていう、こう、そうですね、主体なんですね、はい、すっごい分かりやすいですね。改めてもう今ジャックさんも退職した後ですけれども、はい、夢をある程度こう叶えた方々、まあ、これを見てらっしゃる40代50代の方もいらっしゃるかもしれないです。どんな今後学び方を野口さんがしようとしているの か、それに多分背中を押される方多いと思うんですよね。あ、そうですね、まず一つはあのやっぱりあの現状維持バイアスっていうのは年を取るにつれやっぱり強くなってくるので、現状のままでいいっていう気持ちはね、これはもうあの抑えようがないですよ。それはそれまでね何十年もこう例えば会社に尽くしてきたって気持ちもあるので、ただ一方であの変わりたくないんだったら自分が変わるしかないっていうのもあると思うんですよね。まあ一つはそのこういろんな意味でこう多様性の時代がね、ダイバーシティの話が出てますけど、やっぱり企業として会社としてね生き残るためにそのいろんな多様な人材を入れていかないといけないっていうのはもうこれはもう確かなことで、時代が変わってるわけですから、時代が変わってるところに対応するために会社が同じ状態でいるためには多様性を入れるしかなくて、で自分がそこにいたいんだったら自分が変わるしかないわけです。だから自分が多様化していくしかなくて、わざわざ外国からあのそういうスキルを持った人を呼ぶくらいだったら自分がそのスキルを身につければいいわけで、だから変わりたくないんだったら変わるしかない、すごい逆説的ですけど、その現状維持したいんだったら自分がアップデートし続けなければならないっていうのが、それが結果的に現状維持、あの保守的でいるための最善の近道であると。すごいですねその考え方。確かに今の現状維持したいなら変われよと、なんか自分がね、そうですね、アップデートしろっていうことなんですけど、いやでもやっぱりただアップデートしろっていうのはやっぱりプレッシャーになっちゃうの で、ね、本当に言い方は難しいですね。難しいですね、はい、これ年代あの上の方に限らず20代の私でさえ、5年しか会社を勤めてない私でさえ現状バイアスはすごくかかって、毎晩もうはぎるぐらい悩みまして、ちょっと10円はぎもできたんですけど、でもそれぐらい悩んだので、年を重ねるとよりそのバイアスは強くなりますよね。そうですね、で改めてこのユーデミの話に戻りたいんですが、はい、この受講者の方々がこういったリスキリングをやって
ってアップスキリングをされて成功したよ、はい、またはこんな展開があったよっていう事例があれば教えていただきたい、はい、いや本当にそれがもう日々どんどん生まれ続けてるっていうのが私がこの仕事をやっててすごくやりがいを感じてる大きな理由のところになるんですけども、例えばエピソード2つご紹介させていただくと、1人は北海道でコールセンターにお勤めになられていた方のエピソードなんですが、実は彼は大学時代にプログラミングで挫折をしていまして、でなかなかこう成功体験というのがないまま社会に出て、でコールセンターでこう日々仕事をしていく中、やっぱなんか自分の人生このままじゃ嫌だというのを思って、ユーデミーでこのプログラミングにもう一回向き合うということをやられて、学習を何百時間と実はされて、でそしたらですね、その学んだ先ほどの学習履歴ですよね、これを持って転職活動にチャレンジをされるんです。でもちろんプログラミングの経験者ではないので多くの面接でなかなかうまくいかないんですが、ある一社さんの会社が、あなたこんだけ学んでるんだったらやっぱなんか変わり続ける意思があるんだねっていうところで、チャンスをそこでパッグッと掴んでですね、で彼はそこで成功をして、エンジニアとしてのキャリアをスタートし、でそこから次のエンジニアとしてさらに自分のこうできることを広げていこうっていうので報酬も上げて、で報酬を上げていった先にはスキルがどんどん陳腐化していくっていうのに気づいたり、新しいことをやろうっていうので今度今ブロックチェーンの方に移っていったりっていう感じで、どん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 こう学びによってご自身をアップデートし続けて自分らしい生き方っていうのに取り戻したりというのがいます。もう一人の方は女性の方で、なかなか家庭と仕事のバランスっていうのに苦労されていらっしゃったんですけど、やっぱり早く帰って子供の一緒に食事をしたり、まあ、しっかり勉強を見たい、でもなかなか仕事もキャリアも捨てたくない、だ特に報酬をやっぱ捨てられないっていうようなところがあった時に、まあ、一元発起でも仕事を辞めて、で家庭と向き合うというふうにしながらユーデミーで実は学習を続けて、リモートであったりだとかそのパートタイムの中で稼いでいくっていうところでやっていったり、業務委託として仕事と組織とやっぱ向き合っていくみたいな形のやっぱ働き方を変えていったことによって、より自分らしい人生っていうのは歩めるようになったっていうところもエピソードとして生まれてたりします。まあ、でも本当にそういった皆さんはやっぱり自発性、そうですね、自分からそのこのユーデミーで学んで取りに行く、そしてその得たスキルを次に生かしに行くっていうその主体性の強さみたいなのも感じますね。そうですね、本当に今のはどちらかというと強い意志を持って自分主体的にこの自分のキャリアを変えたっていうことだと思うんですけど、先ほどの野口さんの変わりたくないなら変われっていうのも、これもすごいメッセージだなと思っていて、学習者の中にはですね、やっぱり今までのこうエンジニアとして例えばやられていたこの技術っていうのがもう明らかに陳腐化していくであったり、自分の仕事っていうのがもう AI に代替されていくっていうのが分かりながら日々過ごしている方々たちっていうのもやっぱりいらっしゃって、こういう方々たちはでもこの組織が好きでこの仕事が好きでっていう場合は何をされているかっていうと、やっぱ新しい技術、より求められるスキルっていうのを習得されて、そのコミュニティの中のやっぱ一員でいたり、その周囲の人たちのまあロールモデルになっていこうみたいなことをやられている事例っていうのもたくさん生まれてきたりするので、やっぱ変わりたくないなら変わるっていうところを実践されている事例も多くあるかなと思いますね。野口さんは今の事例伺っていかがですか？皆さんそれぞれのこう自分の状況に応じて、まあ、リスキリング、学び直し、をすることで新しいこう局面を開いていく、まあ、本当に素晴らしい、具体例かなと思いますね。そうですね、お時間になってしまったんですけれども、やっぱりお二方がおっしゃってた通り、自発性も大事だし、今を変えたくないなら変われよという力強い言葉、この2つ結構キーワードだったんじゃないかなと思うんです。何か学びたいとか何か知りたいなって思った時にパッとまずユーデミーで調べてみようっていう風になっていただける、そのサービスに、はい、していきたいなというふうに思います、ね、学びのモチベーション非常に上がりました。お二方本当に今日はありがとうございました。ありがとうございました。